あ、現在、ご鎮座700年記念事業弁天社改修工事を行っております。白蛇様の祠と同じ白蛇は今回できません。竣工は令和3年3月末だから今年の3月か。神体本店に1位を読めないお立て祭りいただいております。皆様のご理解をまた今後予定している稲荷社の改修工事、社務所拡張工事に出ればとっております。どうか皆様のお力でさらに神社を作り上げていただく、お願いを申し上げる次第でございます。令和2年12月1日、蛇久保神社社務所。なるほど。だから蛇。